どうも、構図です。今回ですけども、AKB ホテル新、公演、研究生の新公演が16人公演としてスタートということで、2月4日からっていう話で、もう1ヶ月切ってるっすよね。加えてユイリー、セトリの新公演も、レッスンが始まってるなんていうね、話もメンバーの SNS からちょこ漏れ聞こえてますが、今回は研究生公演の話をしていきましょうということで、16人公演。2月4日より AKB ホテルと研究生の新公演がスタートすることが決定しました。公演タイトルはそこに未来はある公演、16人、体制での新公演となります。出演メンバー開演時間との詳細決まりました。改めてお知らせいたしますということで、研究生一同レッスンに励んでおります。一体どんな公演になるかぜひお楽しみにと、ね、これはね、見には行きますけどね、瀬戸里ね、どうなんだろうね。瀬戸里重要なのよ。こういうの。誰が組んだんだろうね。なんか、ここら辺ってなんか発表されてますか？瀬戸里誰考案みたいな。ね。なんか、誰かがちゃんと著名な人が立ててたら、ね、今回だってね、村山優里さんプロデュースとかさ、なんか誰々発案みたいなのって多分、先んじて言うべきだと思うんだけど、言わない理由は何かあるんですかね。へーっていう感じ。17期、18期、ちょうど16人ということは2人溢れる。なぜかというと17期が10人いて、18期が8人いるから。そうなんですよ。いや、俺なんかてっきり8人8人でぴったり16人かなと思ったら、17期ってそんな俺ぴったりじゃなかったと思って、調べたら10人でしたね。そりゃそうだ。これなんかの映像でドキュメンタリーで、そう、漏れたメンバーが泣いてる様子とかは絶対になんかこのアイドルドキュメンタリーあるあるでさ、なんか絶対使われるよね。もうここまでは予定調和だよね。あとは瀬戸里だよな。どういう瀬戸里になるんだろうね。まあ、ただいま恋愛中が終わってしまうのも、なんだかなっていう気がするけど、あれは本当に何度見てもいい公演だね。ただいま恋愛中とか僕の太陽公演、マジ何度見てもいい。やっぱ公演のね、瀬戸里ってすげえなっていう。これは、なんかその AKB 通い続けてるとまひっちゃうけど、だしの初めてその劇場通い始めた頃、を考えると、なんでこんなに同じ演目の何劇場公演を何回も何回も見るんだろうって思ってたけど、いや、これ同じ演目だからおもろいんだなまであるのよ。劇場公演行ったことない人は分かんないかもしんないけど、そういうもんなんですよ。だからね、瀬戸里重要ですね。そのオリジナル公演がなぜいいかっていうのは、もう秋元康が完全にね、ちゃんと計算し尽くしてるのですよ。その流れとかさ、そう、展開、まあ同じこと言ったけどさ、流れとか展開とか、もうなんかそういう、なんかかなり緻密なんですよね、実は。だから、そう、いいんだよね。ただいまね、だからその、なんだろう、その、捨て曲ゼロとか、全部神曲とかではないのよ、これ、ぶっちゃけ。まあ、人によって好みがあるからさ、多分そういったところを拾いに行ってる部分ももちろんあるんだろうけれども、だって、別にただいま恋愛中公演って、俺、ピークは、マジでだるい感じからの、なんだっけ、君が教えてくれたの流れ、かなって思ってる。あのあたりが、いいのよ。で、ユニットで言ったらフェイント個人的にはね。それ以外はなんかそんなっつったらあれだけど。でもあれか、制服が邪魔をするとか、軽蔑してた愛情もいいんだよな、実は。って考えると結構出てくるじゃん、こういう風に。だからその今ある既存曲の組み合わせで公演を作りますっていうのは、思いのほか難易度が高いんですよ。だから、その中では、いいなっていうのは、過去作で言うと、だから小島春菜好感度爆上げ公演はマジでよかった。あれはマジで、春菜ちゃん優秀。あと、ミネルバかな。何オリジナル公演じゃない公演。瀬戸里組み合わせ公演で、割と良かった印象があるの、それぐらいじゃない。
それ以外なんかその著名人公演とかもやってたけど、 あれは全然ダメっすね。あの僕から寄せたもう全然ない、ただのなんか寄せ集めみたいな、なんだあの食べ放題のビュッフェみたいなのあるんじゃないですか、ランチビュッフェとかホテルとかのね、なんかちょっと高級なみたいな、ちょっと贅沢、プチ贅沢みたいな、あれで好きなもの取ってきたら、そのお盆の上のに皿の上にこう何が乗ってるかって人それぞれじゃないですか。だからそれを見させられてる感じで、あの著名人公演的なのは、基本的にはで、わあ、その組み合わせ美味しそうみたいなのあるかもしれないけど、所詮その程度よ。別に出来上がりじゃないのよ。ちゃんとシェフがこうシェフのコース料理ぐらいなんかこう、計算されて出てくるのがその秋元康のオリジナル公演だとしたら、やっぱ著名人公演含めて瀬取りを、既存曲の瀬取りの組み合わせっていうのは、我々素人がビュッフェで取って、好きなもの取ってきた結果のお盆の上に乗ってる料理たちみたいな感じになっちゃうのよ。だから全然違うじゃん。いやそれ自分が食いたいもん取ってるからその人はいいかもしんないけどさ、それあ私もそれ食べたいみたいな、あそれめっちゃ盛り付け綺麗じゃないみたいな、とはなんないじゃない、全員が全員。シェフのコース料理は比較的そうなるじゃん、だってシェフが作ってんの、だから秋元康が作ってんの。そこら辺の違いはめちゃめちゃあるなと思う。なんか我ながらめっちゃいい例えした気がする。久々のクリティカルヒットじゃない、構図アンダーグラウンド的にはいい例えだと思う。その既存曲組み合わせ公演と、秋元康のオリジナル公演の違いって何ですかって言われた時に、そんぐらい差があるよっていうのを伝えるのができたのではないでしょうか。いかがだったでしょうか。ぜひぜひチャンネル登録、高評価、そしてコメントお待ちしております。ご視聴ありがとうございました。どうも構図です。今回ですけども、今月は満ちるという楽曲ついにプロデュースいたしまして、楽曲プロデュースね、構図アンダーグラウンドフューチャリングの、楽曲プロデュースは結構ね、曲数も出てきているんですけれども、まあ、今月は満ちる、これは指原莉乃さんが HKT メンバーに書き下ろした公演の、表題タイトルになっているわけですけれども、僕なりの解釈で歌詞を自ら書いてみました。全くサッシーのね、今月は満ちるとは全く別の楽曲になっていますが、まあ、王道アイドルソング調であるということは、似ています。なので、ぜひね、音源化されていない指原伝説の、今月は満ちるを思いながら、構図アンダーグラウンドの今月は満ちる、ぜひ聴いてみてください。 MV 公開中です。どうも、構図です。私がプロデュースしたアイドルソング、ファーストシングル、先に好きと言えなくて、ついにリリースになりました。アイドルオタクかつ楽曲派の私が、実際にアイドルが歌ってみたら最高なんじゃないかという曲を作ってみました。ぜひ、各種配信サイト、そして MV は YouTube にて公開中。ぜひ、チェックお願いいたします。